皆さんこんにちは。この配信ではグリーンピストサーブルトーナメント32の試合をお届けします。この試合の解説は日本大学杉野翔英と日本大学平野で配信します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは対戦カードを紹介します。右が警視庁所属星野健人選手、左が日本大学所属清水貴弘選手です。星野選手ネクサスフェンシングクラブ、ネクサス、はい。さあ第1セットが始まりました。ついにトーナメント32も最後の試合になりましたね。はい。ああ早速ちょっと不具合があったみたい。この試合が終わったらベスト16が出揃います。はい。少し不具合があって、そうですね、1点取ったところでランプが鳴ってしまって、はい、ボディーコード中に通っている導線みたいなものをですね、はい、変える形になりました。はい。こういった時間が空くところで集中を切らさないことが大切ですね。はい。そうですね。星野選手は以前法政大学に、はい、所属していました、ね。はい。はい。現在はネクサスフェンシングクラブに所属していて、はい、国内ランキングもかなり高い。世界でもプレーする選手ですね。清水貴文選手は日本大学所属、まあ、僕らの先輩ですね。はい、そうですね。清水選手、左利きの選手ですね。はい、はい、左利きの選手はなかなか、そうですね、少ないんで。おっと、今のは難しいかな。すぐにはなんか説明できないな。そうですね、まあ、ストップストップなんですよ、はい、お互いにストップして。あ、そうですね、今のはアタックに行ったんですが剣を弾かれて星野選手4点目獲得です。しっかりカウンターにも合わせて得点を重ねていきますね。はい、はい、5ポイント連続で。星野選手特徴として見ていて上半身がぶれない綺麗なフェンシングをやっているイメージがありますね。今のは伸びのあるアタックでしたね、はい、下がりきれなかったという。そうですね、やはり最初の入ってから下がる動作早いですね。そうですね、上半身ぶれてないんで、はい、すごい前後に行きやすいです。今のは審判は同時攻撃という判断でしたが、はい、星野選手が少し自分の方が早くに入った。あ、星野選手がビデオを要求したということで、はい、はい、覆りましたね。先に8点目を星野選手が獲得して折り返しになります。はい、インターバルが1分間あって、そうですね、ここでなんとか立て直したいところではありますね、はい、前半少し入りで打ち、そうですね、アタックを打ってしまってパレーっていう、はい、あの相手の剣を止められていい距離でやられる形が多かったような気がするので、はい、やはりそこをどう変えていくかなと思います。うまく変えれればまだまだ逆転のチャンスもあると。はい、 8-0 からでも逆転できるので、はい、ここからだと思いますね。はい、星野選手は逆に何点差あるけど油断せずに15点目までしっかり取り切れるかという勝負になってきます。はい、そうですね。さあ、まもなく第2セット目が始まります。まずは追いつきたいところですね。
今の剣を弾かれた。惜しいですけどね、はい、いいですね。今のような得点が多くなる方が良いという、はい、ガツガツ前に行くような形になりますね、はい。あでも少し自分も星野選手の、はい、清水選手が手を引いてしまったようにも見えます、はい、今のアタックの要求ですかね。出すぎたんじゃないかなと思います、ね、はいはい、清水選手の大きくて前に出るアタックに対して星野選手のあまり前に出ずにちっちゃいアタック、はい、こちらでどちらになるかという形になるんですけど、今のは覆りませんでした、はい。そうですね、今の攻撃のようなのが先ほどと同じような、はい、いいですね、これこういったプレーが大切になってます。今のの得点が多くなる方がいいですね。サーブル競技はですね、あの足を交差してはいけないので、はい、今みたいにフレッシュと呼ばれる動作なんですけど、はい、前足で飛んで足を交差せずに着地しないといけないんですよね、はい、ランプがつくまでは。なので全身で捨て身で前に飛ぶみたいな。逆にその攻撃が外れてしまった場合はリスクが高い攻撃になってしまいます、はい、結構前傾になるので。今のも優先権を星野選手が取って両方ランプついたんですけど、優先権持ってる方が点数を取りました。あ今のも形的には清水選手の、はい、あの綺麗な短いアタックが入る形なんですけど、星野選手綺麗に剣でカバーしましたね、はい、星野選手14点目取ってリーチですね、はい、急に前に来たんで。あこれすうまいですね距離と剣のタイミングが、あのプレーが星野選手はうまい、決めていきました、ね、はい、星野選手対清水選手の試合が終了しました。試合は15対4で星野選手が勝利しました、はい、この試合の解説は日本大学杉野翔英と日本大学平野で配信しました。ご観戦ありがとうございました。ありがとうございました。次の試合は、トーナメント16ですね、はい、はい、あまだ他のピストもやってるので、はい、すぐ11時40分から開始ですね。行ってみた方がいいですね。ブルーピスト今結構激アツなんで、はい、ありがとうございました。